とこれきれいにちゃんと首曲げて作るのに、そう首曲げてるのここだ。普通にH 項の釘やったらあの子尻尾毛ないやん。ほんまやな。どうしたんか尻尾の毛はどうしたかぶれたんかそこ。なんかおかしいな。わからんね。違う。